はい、じゃあ雪下ろしを始めました。雪下ろしを始めて、この、まあ、大体4メートルぐらいのクソ長いトンボを廃材で作ってます。でまあ大体これだったら、屋根の半分は下ろせるんで、屋根上がらなくてもね、引っ張れば。なんで、であれだけ長ければ、ああいう雪庇も落とせるんで、まあ屋根の上に登る必要がありませんで、屋根の半分を下ろせるんで、この家の太陽光パネル側は、全然積もってないんで、積もってんのはどっちかっていうとこの玄関側っすね。なんでそこだけちょっと下ろせればいいから、まあ、それでやってみます。